3連休真ん中、今日は9日です。今日向かうのは長岡方面。ヒミヒミゴーゴー。ヒガゴー。どっしゃぶりやないかい長岡。どっしゃぶりやないかい。土砂降りの雨です。天然パーマ。越後川口温泉やってきました。ここは源泉かけ流し温泉で非常に評判の良い温泉です。今夜はここで温まっていきましょう。見えにくいかな。今日の車中泊スポットは道の駅湯の谷が今夜の車中泊スポットです。さて到着しました。こちらは道の駅湯の谷、魚沼の道の駅で今夜は車中泊です。今シーズン冬の車中泊入って、はい、早くも3泊目ですね。いいペースですね。いいペースですね、うん。まあこんな感じでこの冬もこの雪の中の車中泊ね、うん、何回か挑戦していこうかなと思いますけども、そろそろこのワイドミドルルーフのサイズ感にも正直限界を感じてまして、うん、あらそう。やはりこの我がキッズたちのね、あ、成長ぶりがね、著しいからね。あの二段ベッドは小鳥がゴロンとしてますけども、二段ベッドは作ったもののやっぱりちょっと圧迫感というか、ね、まあ毎回毎回その寝床を作るために、うん、準備するっていうのがだんだん人間楽をこうしたくなってくると、もうちょっと ね、 そうね、すぐ寝れる体制っていうキャンピングカーとかトレーラーっていうのはやっぱなんだろう、立ち上がれるぐらいの、あ、そういうことね、高さ的なこう空間の中で歩けるとか、ね、モビゴみたいな、そうだね、うんうん、そういうなんかゆとりが欲しくなってきたなと思って、うん、なのでまあこの冬、まあ、一冬このスタイルを続けていきながら、次の車中泊のこう空間デザインといいますか、はい、空間デザイナー、はい、空間死後もう言わないね誰も。今空間デザイナーやってますんでね、言わなくなっちゃった。空間プロデュース、まあ、だけどもちょっとこのさらにまあ快適は追求していきたいじゃない、うん、せっかくだから、うん、そこをね意識した、動きに変えていきたいかなと、私たちの車中泊スタイルに思ってるわけですよ。はい、どうする？ウィル・スミスが持ってるぐらいのサイズのキャンピングカー買っちゃう？どこに置くんですか？あのカーステイに借りてもらおうよ。誰も借りないでしょ。大丈夫、なんかウィル・スミスが借りてくれるはずだ。日本来た時にっていうぐらい空間的な、なんていうの、ゆとりが欲しいなって最近感じる。今まではこの秘密基地感というか限られた空間をすごい楽しかったんだけど、うん、まあ年を取ってくるとさ、もっと体をね楽にそうリラックスできる。あ、例えば今みたいな時も追っかかれる椅子だったりとか、不満だったらこうバスローブにシャムネコみたいなのをこうやって抱えながら、スミさんワインのおかわりを。なんかこうイメージが80年代でずっと止まってて、ね、そういうスタイルに変えていきたいわけよ俺も。そろそろ。そうなんだ。そう、もちろんだ。泥臭いスタイルだ。いや、もうあのシャンデリア LED とかじゃなくてシャンデリアにしたい。そう、運転中ねカシャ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 いうシャンデリアにしたいわけよ。なんでねちょっとこう変えていきたいというか、イノベーションだね、改革を起こしたい。私たちの車中泊スタイルに、我々のバンライフスタイルに、うん、新しい風を吹き込みたいね。うん、まあでもさ、これだけ車中泊とスキーを組み合わせてくると、なんか朝スキー場の近くで目覚めないと不安になる。そうだね、なんか遅れちゃうっていうかさ、なんか快適に車で寝るよりも、うん、朝いかに早くスキー場に着けるかの方が大事でしょ、うん、特にパウダーをね。こよなくこだわっている我々夫婦、家や家族としてはよ。そうだね。
やっぱりちゃんと朝一番のリフトに乗ってフレッシュなパウダーを滑って、あの整地したばかりのピステンかけたての、あのバーンを高速でターンしてっていうルーティンをやって、一日を終えたよね。そしたらね、車中泊とスキー、スノーボードを天秤にかけたら、うん、どっちが優先順位は高いですか？いや、聞くまでもない。スキー、スノーボードだ。でしょ？そう。って考えた時に、うん、なんかもう答えは出てる。答えは出てるんだ。だって車に泊まることが目的じゃないから、うん、そうね、目的はあくまでフィールドに立つコンディションが一番ベストな時にフィールドに立ちたいから、うん、この旅のスタイルを続けてるわけだからね。だからその車もいかにいろんなスキー場にアクセスできて、うん、どこのスペースにも泊まれて、うん、あとはもう最低限寝れれば OK。 なぜなら夜しかいないから、車実際にね。僕らは食事もちゃんと外で済ますタイプ、うん、ちゃんとって変だけどね、うん、だそう考えてさらにそのイノベーションを起こすとしたら、うん、やっぱトレーラーじゃないのかな。その行く場所によってトレーラーを持っていくか持っていかないかっていうのを、うん、判断できるっていうか選べる方がもっと広がるでしょ、うん、選択肢。そうね、あと一箇所に拠点を置くっていうやり方が今後増えそうじゃない。例えば10日間のトリップをしたとするじゃん。その時もう移動しなくてもいいわけなんだよ本来は。一箇所に拠点を決めてそこをハブにいろんなスキー場をエントリーしてみるっていうやり方があるとしたら、ベースメントを持って運べるっていう考え方だよね。なので俺がなんでトレーラーハウスって言ってるかっていうと、まあそれを引くだけのパワーのある車だから乗り換える必要がない、アメ車とか。だからトレーラー側をいかに小さくコンパクトにして快適な設計ができるかが俺たちの旅のスタイルに合った一番のセットアップができるんじゃないかなって俺は思ってて。おはようございます。道の駅湯の谷、今日はこんなところで車中泊しました。なんと向かい側に24時間ローソンやってるので非常に便利便利便利、いいところでしたね。実はね、車中泊してるミニバンがね多かったです。キャンピングカーもいるんですけど、それからトラックもいっぱいいるので、トラックのちょっとそばは、外さないとずっとねエンジンかけているのでうるさいかもしれないです。トイレはこの奥ですね。超快適。おはようございます。今日は寒くないです。朝です。ちょっとどちらかってますけども、今片付け中です。母ちゃんが片付けてスキー場に出発しましょう。 Here we go go Dude, that father is 10 and permed